多くの人に祝福される幸せいっぱいの結婚式。コロナ禍を経て変化が生まれていました。オープン。披露宴会場にバーベキューが。おいしい、めちゃくちゃうまい。ブッフェに夢中になる参加者も。久しぶりに楽しい時間です。新郎新婦手作りのカップラーメントスで会場は大盛り上がり。そして久しぶりの再会も。去年ぶりに会ってこんなに嬉しいことないですよね。コロナ禍を乗り越え開かれた結婚式に密着しました。これ難しいね。難しい。これどうやって進んでるのか。札幌市の日向優雅さんと妻の愛理さん、1週間後に結婚式を控え、ギフトの袋詰めなど準備に追われていました。やっと来たなっていう感じは。かっこいいね。高校生の時にバイト先で出会った2人、7年間の交際期間を経て去年3月に入籍しました。しかし当時は新型コロナの影響で結婚式をすぐには挙げられず、1年以上待って開催することを決めました。いつ落ち着くかが分かんなかったので、落ち着くであろうぐらいの感じで希望を持ってっていう感じです。スマートフォンで見せてくれたのは結婚式の招待状。コロナ禍で非接触の意識が高まり、招待状も電子化されたものが主流になっています。これは席札として、一般的には紙とかで席札を用意するんですけど、お持ち帰りできるよね。そうですね、形に残るものが良かったんで。席札は100人近い参列者一人一人の名前を刻んだ愛理さんの手作りです。二人は結婚式の飾りを自分たちで作ることにこだわりました。感謝の気持ちを込めておもてなししたいからだといいます。両親とかに、まあ、感謝の気持ちを伝える場でもあって、成長の姿を見せられる場でもあって、あと、まあ、友人とかからとかも楽しみにしてくれているので、みんなでいい式にしたいなっていうふうに思ってます。家族も結婚式を心待ちにしていました。もっと早くやる本来は予定だったんですけど、まあコロナが落ち着いてやっとできるということで楽しみにしております。札幌市内にある結婚式などの無料相談所です。一時は落ち込んだ結婚式の需要も今年に入りコロナ前の水準に回復しました。前撮りについて聞きに来ました。思い出の場所で撮れることに一番驚きました。思い出の場所などで写真を撮るフォトウェディングや家族だけの食事会など、自粛を余儀なくされたコロナ禍で結婚式のスタイルは広がりを見せました。需要が高まったのは小規模でスマートな結婚式です。30人以下の挙式が2017年のおよそ4倍に増えたというデータも。ゲストとこう近い距離でお話ができるですとか、アットホームな雰囲気で過ごせるですとか、そういった式場さんは非常に需要が多いようには感じています。どういったおもてなしをしたら喜んでいただけるのかっていうのを深く考えるカップルさんっていうのは多いかなと思います。札幌市中央区にある今月オープンしたばかりの結婚式場です。この会社では新型コロナの影響で結婚式の申し込みが半分以下にまで落ち込みましたが、新店舗の開業で需要回復に期待しています。はっきりその意味を持って結婚式をされる方が増えてきて、コロナによっていろんな選択肢が増えたんですね。披露宴までするってなると感謝を伝えたいとか、ご家族にその思いを伝えたいとか、しっかりと意味合いを持って結婚式をされる方が増えてきた。この場所で結婚式を行う日向さん夫婦です。
感謝の気持ちを伝えたいとこの日まで準備を進めてきました。すごいね。すごい。すごいって写真みたいな。これちょっと太ったな。楽しみっていうよりなんかドキドキもあるんですけど、大丈夫かっていう不安もあるんですけど、楽しみます。大丈夫です。大丈夫です。明日楽しみます。頑張ります。頑張ります。1年以上待ち望んだ晴れ舞台、家族や友人から多くの祝福を受けました。挙式が終わり、披露宴会場には次々と人が集まります。テーブルには愛理さんが心を込めて作った席札が。すごい可愛いです。手作りのやつ初めてです。会場は笑顔に包まれます。余興は行わず、アットホームな雰囲気で歓談を楽しむ機会を増やしました。2人の笑顔もね、マスクなしでしっかり見れるところがやっぱりすごく一番いいところなのかなって思う。披露宴では訪れた人たちを楽しませるさまざまな仕掛けが。オープンキッチンになっていて調理の様子を見て楽しめます。さらにバーベキューデザートブッフェオープン。サプライズで登場したのは種類豊富なスイーツブッフェに、まるでバーベキュー、本格的なグリルで焼いた道産の肉や野菜などをいただくことができます。おもてなしの心を大切にしたいというカップルのニーズに応えた新しい挑戦です。匂いがすごいしてきて、何かあるのかなと思ったらパーッと出てきたんで、すごい嬉しかったです。ジューシーで美味しいです。どうもありがとうございました。よろしくね。アイリ、よろしく。アイリさんの祖父、坂本義久さんです。いやもう感無量ですね。コロナがあってみんなこうやって一緒に集まる機会というのはなかなかなかったですから、もう顔を見てね、あ、こんなに変わったんだな、美人になったなって、わ、嫁に出すのもったいないぐらいでね、超えてないぐらいで、もう嬉しいです、本当に、はい。披露宴が盛り上がる中、サプライズが待っていました。ここでぜひ、あやみさんをエスコートしていただきたい方がいらっしゃるんです。愛理さんが呼んだのはお世話になったおじいちゃん。パパは中華料理人で、私はママの作るエビマヨが世界一大好きです。また作ってね。ずっとおじいちゃんには会えてなかったので、久しぶりに今日会って、泣きながらおめでとうって言ってくれたのがすごい嬉しかったです。コロナ明けて結婚式あげてよかったです。ありがとう、ありがとう、幸せにな、うん、ありがとう。感染対策が緩和され、明るい兆しを見せるブライダル業界。アフターコロナで結婚式のあり方が見直されています。